さんおはようございます。鳥貴さん、カルさんおはようございます。先生様おはようございます。はい、皆さんおはようございます。私は体感ですか。そうです。悪体感ですよ、先生は。年貢の取り付け先厳しいだ。何言ってるんですか、皆さん。私を作ってるんですか。はい、先生を作るのもね、楽しいですからね。いないですよね、人が。嫌な人が。今日朝結構多いですね。やっぱりな、どいながらだから。また裏山のいると思っていいんでしょうけど。朝日を浴びてるんですかね。ちょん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 。パシャパシャ飛ぶんですけど。それでは失礼します。ポチッとね、今日も元気にポチッとね、失礼します。ポチッとね。